Mm-hmm. e すいません、玄関の前に置いてもらっていいですか？わかりました。ありがとうございます。はい。 あですね、あかりまして、はい、4階の部屋が申し込みが入ってましたので2、まあ、階の部屋がちょうど退捕されたところがありますので。はいうん 4,000円家賃が回数が違って安くなってかかります ちょっとはい。 で、インターネットも料ですねこの物件だとであとキッチンがここにスペースありますで<ー>まあそので電子レンジとかもここに置いていただけますし、まあ、調味器具とかもここに置いていただけるような感じになってますえとここなんですけどトイレと同じ空間に<ー>ん洗面台と同じ空間にトイレがあるっていうそのトイレが分かれてないっていうところと調合が前にその住宅あるんでっていうところ まあ西向きなんでその西日は遮れるかなっていうメリットあるんですけど、うん、はい。あそこのあえっ、ー、とそうですねこんな感じになってるとさすがに変えてくれると思いますね、うんうん、はい、うん、思いますけどどうしまし一旦測っておきましょうか 幅が六十二、奥行き六十四です、ね。そうですね。ここ二階しかないんですね。ああ、そこがちょっと確認できてなくて。ああ、わかりました、はい。ですね、はい。<っ>どうは大丈夫ですか、ね、大丈夫です。わかりました、はい。ありがとうございます。んなんで。

先生。す こ取り付けであると思うので。はい、そうですね。そうですね。取り付けてはありますの、ね、で、うん、はい。っ、え、て、ーうん、いうところぐらいかなっていう感ですけど。そうですね。別々がいいんですけど。これぐらいだったら。うん

多分残地だと思うんですよんなんでこれがついてくるかどうかちょっと分からないって感じですねはいですねここがちょっと今日でしたかね対なのでまだちょっとその撤去するものが撤去できてないし状態なのかもしれなくて収納もかなり広いのがついてると思います 部屋の設備とかはかなりいいんじゃないかなと思い。うん、お風呂も大る気良かったですし、場所とかはどうですか。このあも大丈夫です。大丈夫ですか、はい。エレベーターがないところ。ちょっとそうですね。エレベーターなしですね。はい、うん、そ、う、の、ん、<laughs> なるほど。 ウォシュレットついてないってところですかね。<ー>これまずウォシュレッ一応ウシュレット,レットは自分でつけていただくことはできるんですけど、はい、はい、元からはついてないって形になります。<ー>あとは結構いいんじゃないかなって,思っ,てっていう。そうですね。<ー>キッチンの収納も結構あるとまだ片気づかない。 もう一応人気のある物件っていう感じになりますね。グレッキーも結構人気ありますけど、うん、あの前までちょっと空きあったんですけども、なるほど。はい <laughs>